世話になります。錦織の雄大と、ケイタと、マークと、ジュンジュです。お願いします。ワールドカップフィワーバルの祭典ワールドカップが今全世界で放送されています。皆さんどうですか？日本とコスタリカがやって、まあ、ちょっと負けちゃったんで、この後 のドイツとスペインの試合が非常に、あいいですね、楽しみ。ブラジルはもうブラジルは最高に調子がいい。なるほど。もうブラジルはもう、はい、青森は見てないですね。僕たちグローバル YouTuber なので、やっぱこのね、グローバルな祭典を、ね、見逃しちゃいけない、うん、今回は見りゃ分かるんだ、僕たち錦織英語グローバル、そしてかけるワールドカップ見りゃ分かるだろ、これ見りゃ分かるだろこれ見りゃ分かるだろ、向いてないんだって、まあ、今回はこれから行われるスペイン VS ドイツ戦の試合を僕たちの英語で楽しんでもらいたい。マークマーク、そうだよね、4年に一度のワールドカップ、うん、生で見れないと。いやいや、生なのよ、うん、生なの。ルール簡単で、僕たちがワールドカップ見ます、見て、もうその場の熱とか、もうテンション感をもう全部英語で僕たちが表現します。で、それを見てあなた方は楽しんでください。あなた方は何もすることないです、楽しむだけですマジ楽しむだけ、そう、聞くだけで、今回、まあ、最後に、クイズを用意してます。どんなクイズかっていうと、僕たちの英語をしっかり聞き取ってもらった上で、誰がゴール決めたのかとか、何対何でどっちが勝ったのみたいなクイズを出すんで、それに答えられたら君たちの勝ちです。あ、それに答えられなかったら僕たちの勝ちですそんな感じで僕たち普段グローバルな企画を行っているグローバル YouTuber です。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではやっていきましょう。おさよ、おさよ。じゃあね、早速もうすぐキックオフなんで、ドイツ対スペインの貴重な一戦で早速見ていきましょう。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。ここからもう英語でいくんで、はい、キックオフと同時に英語でいかせていただきます、はい、よろしくお願いします。Okay, let's go. Okay, start. Okay. This one. Maybe Spain. Maybe Spain. Spain. Okay, okay, okay. Listen. Spain. I met the team. And Gabi. Vija. Anthony. Brazil. Okay, okay. Busquets. Busquets. Thank you.Yes, okay. 4人対戦。4人か。4人対戦。スペインが4人。はい、ドイツチーム is number 14 and number 13 and number 21 and 6, 8, 3, 2, 15. 何が分かるんだよ、そっから。まあ、番号が。番号が分かるのは何ですか？何？ドイツアタック。ドイツアタック。ドイツアタック。ケタ、ケタ。ジェルマニー。これよくありますよね、こういうミスは。日本語をそのまま英語に訳すっていう人もよくいると思うんですけど、これ気をつけてください。これよくないです。コンプリートブロック。コンプリートブロック。マキのいいだ。マキのいいだよ。お前、試合中にマキのしないでよ。マキの、マキの、マキの、マキの。OK, now time, maybe, バランス is good.もうちょっと実況っぽくやってくれ、ね、誰がボール持って、誰にパスして、誰にパスして、どういうシステムでやってるのか、ドイツいい感じだねって言われても、知らねえよって話だよ。ジャーマニーキーパーキック、ディフェンスライン、スペインスカート、21、イエス、フォワード、リスン、オーケー、ゴールチャンス、ゴールチャンス、インペナルティエリア、オーケー、シュート、オーケー、シュート、オーケー、シュート、誰が頼むよ、大切なんだよ、誰がシュート打ったの今。俺も、俺も、イエス、シュート、スペインのロイヤー、ナイス、スーパーセーブ。マキの口外れてる。実況してよ。Sorry, バックナンバー、I don't know. フェラントーレス。Maybe. が何してんの ?Maybe, ボール。あ、キープ。あ、20ナンバー。はい、バックナンバー。
オフサイド。ああ、オフサイド。はい、オッケーです。エンド。エンド。エンド。オッケー。だよ。なお、ジャーマニアのエスパニョルのスコアです。あ、ゼロってことですね。いやゼロなんだろうね。レディガーゴール。あ、うん、アナザーチームメイト。オフサイド、メイビーオフサイド。マキノ Now, half time. Thank you so much. スコアです。Yes. Sorry, half time is very long, very tired. And, but next time, kick off time. Kick off!キックオフ。よくわかんないけど、キックオフが急に始まる。リセットキックオフ。何の説明にもなってない。This simply brain. Yes, Shimon. Shimon is number 23. 23. 23 is Shimon. Okay. あ、ちなみに、あの、交代はもうダメだ。もう後半だよ。アルバ。セカリング。うわー！ゴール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 ！今誰がゴールしたんですか？モラタがゴールした。え、どんな状況でゴールしたの？まず。And Jordi Alba cross and grander pass. Grander pass. And Morata, heel kick. Oh. Toe kick. Yeah, no. Heel kick. Outside. ちなみに俺まだあの試合のこと一切想像できてない。俺もできてない。ジャッジマン制。いやジャマイ。カウンター。ジャッジマン制カウンター。カウンター。なんでジャッジマン制カウンター。カウンター。蹴った。Referee, ね。I say what? ジャッジマン。ガビテイクゴレツカファール。リスン。ガビテイクゴレツカファール。で、ラストタイム。ゴレツカファールガビ。ウォリアー。ケガしたのね。ファイト&ファイト。Yes。ああ。今何分経ちました？今37。ああ。やばいじゃん。じゃあこのままだとどっちが勝つんです？おお。スペイン。おお。エスパニョール。何が起きたの？喋れ二人とも。ジャーマン。喋れ。やる。違う。お前ら喋れ。状況説明しろ。Just I say ジャーマンゴール。Yes。ああ、本当に。決めたんですか？いや。どうやってゴール生まれたんですか？あ、Yes。あ、パス。そりゃそうだよね。パスはするじゃん。でもやばいじゃないですか。今同点じゃないですか。同点。やばいっす。ホフマン。サネズグッド。またサネはどのタイミングで入ってきたんかよ。ね、気づいたらサネいるし、気づいたらなんか1点決まってるし。サネベリーハスター。おー！ナイスキャッチ、キーパー。しても、お、ゲームセット。あー、俺たちの楽しみが終わっちゃったんだ今。お疲れ様でした。よっしゃ。何も多分伝えられなかったよね。本当にそうですね。実況でもなければ説明もない。客の歓声だな。そう。客の歓声を聞いた。客の歓声はたくさん聞いた。うん、ということでお二人にはこの企画の本題であるクイズを出していきたいと思います。こっからが本番です。今からですね、外国人の二方には僕とケイタが頑張って精一杯英語で実況させていただいたこのワールドカップスペイン対ドイツの試合の関連したクイズを出しています。3問出していくので、それにぜひちゃんと答えてください。よろしくお願いします。ということで第1問、ドイツのゴールを決めた選手は誰でしょう。言ってた？言ってたっけ。ジェイさんはフランクフルト。マスはモハルト。モハルト。お前ドイツ人じゃないぜ。
ブブーそれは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 そは誰と誰でしょう。待って、ごめんね、絶対言ってない。言ってないって。言った言った、言ってないって。はい。はい。アロンとカロン。キミヒと、ガビですね。え、間違ってるかも。ブブー！あー、マジで？ねえ、これかなり惜しかったですよ、ケイタさん。最終問題。レレ。ケイタの、お気に入りのプレイヤーは風見色。ブブー。